長瀬健康株式会社の長瀬でございます。私どもの会社は軟式野球ボールとソフトテニスボール、ソフトボールを主に作っており、学校体育が中心で全てをやっております。またその軟式野球、軟式テニスというものが今世界で注目されるようなスポーツになってまいりました。誰でもできて楽しめるスポーツでございますので、どうか皆さんもスポーツを楽しんでいただきたいと思います。また資料館もございますのでご来場いただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。